はい、皆さんこんにちは、デジーでございます。今回はプレイステーション5の開封レビューと言いたいとこなんですが、抽選でことごとく外れてしまったので、今日はですねプレイステーション5の純正アクセサリー、まあ、周辺機器をですね紹介したいと思います。いやー、今日ね11月12日プレイステーション5の、ね、発売日だったんですけども、ソニーストアさんでも外れ、ヨドバシカメラさんでも外れ、ビッグカメラさんでも外れ、エディオン、まあ100万ボルト、まあ100万ボルトといえばね、福井県の皆さんはご存知だと思うんですけども、みんな大好き100万ボルトでも外れ、ゲオでも外れ、ヤマダ電機でも外れ、ことごとく抽選に外れて発売日にはゲットできませんでした。もう非常に非常に寂しいです、悔しいです。もうソニーストアが一番あかん。未だにソニーストアはもう腹立つけど、まあまあね、いろいろ言いたいことはありますけれども、今日はねもう心をちょっと入れ替えて周辺機器をですね、まあ2つしかないんですけどもね、紹介したいと思います。うん、まあ本体がないんでね、もうちょっと開封レビューということでね、ご覧になってください。まずね、一つは HD カメラですね。でもう一つが、デュアルセンスの充電スタンドですね。はい、ではねまず充電スタンド、デュアルセンスのね充電スタンドから紹介したいと思います。まあ、簡単なスペックはですね、コントローラーをですね2台同時に充電できると。これ PS4の時と同じですね。はい、こんな感じでございます。でまあ、これを購入することによってプレイステーション本体の USB ポートが一つね開くので、まあ、充電してる間はね USB ポートが埋まってしまうというデメリットがあるんで、まあ、それが嫌だって方はこういった充電スタンドを購入されるかされた方がいいかと思います。でね、あのツイッターで見てたんですけども、かなりね刺しやすくなってるらしいです。うん、私ねあのコントローラーもねまだ手元にないんでちょっと刺せないんですけども、そんな感じですね。でねデザインはね無駄にかっこいいです。これプレイステーション5の本体にちょっと寄せてますよね、デザインは。はい、でここが充電する端子ですね。でここにプレイステーションロゴがあります。で背面がこんな感じです。背面にねこのソニーさんのロゴが入ってますね。で、底面はこんな感じです。はい、でここにね AC アダプターをつなげて充電すると。で AC アダプターはねこんな感じですね。はい、でねあのケーブルの長さをねさっき測ってみたら2メートル弱ありました。まあねご参考になればいいかと思ってね、だいたい2メートルですね。これこの電源ケーブルがだいたい 1.4 メーターぐらいかなありました。でこっからこの充電スタンドからこの AC アダプターまでのケーブルがだいたい0.8 メートルぐらいかな。だからだいたい2メートルちょっとありましたね。はい、なかなかねかっこいいスタンドですね。うん、本体がありませんけども。はい、続きましてね HD カメラですね。プレイステーション5専用の HD カメラです。はい、これもね簡単なスペックこう言いますと、フル HD です。画質は 1080p の HD カメラですね。
で、ソフトウェアで背景除去ツールなどを使ってですね、キャプチャーしたりとかですね、配信もできるみたいですね。でね、スタンドが一体型になっております。こんな感じですね。でこれがね、ここが動くんですよ、スタンドが。ちょっとアップにしますかね。こんな感じで動きます。で、まあ、これでね、角度調整をしますね。こんな感じで。で、このカメラレンズの方もね、若干動きますね。こういった感じで。だからね、このスタンドと、この首振りで角度を調整するっていう形ですね。で、ちなみにですね、これテレビの上にも取り付けられるようになっておりまして、ここにこのソニーロゴがあるとこがゴムになってるんで、傷はつかないようになってますね。でここがね、ちょっとね、突起物ちょっと出っ張ってて、ここにテレビのベゼル部分のに引っ掛けて、ここで背面、テレビの背面にここを当てると。でこんな感じで、まあ、写真をね、この辺りに載せておこうかな。うん、設置することもできます。だからテレビの下にこうやって設置することもできるし、テレビの上にこうやってテレビに引っ掛けて設置することもできます。はい。で、ケーブルがね、こんな感じですね。結構、ケーブルは太いね。うん。で、この USB Type A かな。まあ、USB3.0 対応だと思うんですけども、これは PlayStation 5の背面に取り付けます。 PlayStation 5の USB 端子は背面が確か2つあるはずなんで、1個埋まっちゃうよね、これで。うん、多分ね、 USB ハブも使えるのかな、よくわからないんだけど、そのあたりはね。でちなみに質量が 192g ですね。で撮影範囲ですが、どこまで接写できるかっていうのは約40センチですね。だからあんまり寄れないと思います。で焦点距離っていうか、撮影できる角度ですね、撮影範囲は約 83.2 度っていうことです。でケーブルの長さがですね、2メートル、だいたい2メートルありました。はい。でこいつの質量も言うの忘れてたんですけど、あんまりこれ、こいつの質量、この充電スタンドの質量はあんまり意味ないと思うんだけども、約 180g ありました。はい。で出力が 5.1V の 2.8A ということで、まあまあ普通に充電できるかなと思います。はい。プレイステーション5本体、いつ手に入るんでしょうかね。もうなんか今年買えるかなと思って、もうとりあえずなんで抽選なんだよと思うけどね。もう納期未定でいいから、予約させてほしいよね。まあ、来年になってもいいんで、とりあえず購入しましたっていう、あれが欲しいよね。まあ、いろいろ文句を言っても仕方ないんだけどもね。もうソニーストアさんにだけは今回は本当に腹が立ってるんで、まあね、半分八つ当たりになっちゃってるんだけども、まあそういうことです。でね、またプレイステーション5の本体がね、届いたら改めてね、レビューっていうか、開封レビューかな、したいと思いますんで、よければですね、チャンネル登録とか、評価ボタンよろしくお願いいたします。こういったね、ガジェットを紹介するチャンネルなんで、もしよければまた見てください。それでは。